1分で学ぶ LinkedIn 活用セミナー。今回は LinkedIn のプロフィールで設定できる項目についてお話しします。 LinkedIn のプロフィールには想像以上に細かく設定できます。基本情報だけでなく、学歴、職歴、スキル、資格、受賞歴、プロジェクト、出版物まで入力可能です。さらに自己紹介欄には最大2600文字まで書けるため、単なる経歴紹介だけでなく、自分の専門性や実績をしっかり伝えられます。また、写真や動画、資料リンクなどのメディアを添付することで、言葉だけでなく見せて伝えることができます。これにより海外の顧客がパートナーに対して信頼性と専門性を同時に印象付けることができます。こんなに設定できるのかと思う方も多いかもしれません。使える項目は全て活用し、自分の魅力を最大限に伝えていきましょう。